でちゅか、所長。困ったことでちゅか。わかりました。今から向かい町ので待っていてください。所長、一体どうしたんですか？なんでちゅか、これは。わざわざこれを見せるためだけに呼んだのでちゅか？どういう意味でちゅか？納得のいくような説明でお願いしまちゅ。そうでちゅね。何をバカなことを言ってるんでちゅか。そんなことでいちいち呼ばないでください。それはどういう意味でちゅか。そんな親心わかりたくもありません。それに育てられた覚えなんてありません。はあ、心配してきた私がバカでした。そんなことができるなら一人でも食べれまちね。昼食を作ってる人に感謝して残さず食べまちょうね。何か言いまちたか、所長。それなら私は仕事の準備がありまちゅので、これで失礼させていただきまちゅ。ご苦労様でした。おやすみなっちゃいませ。
あ、チッス。見てわかんな。ごえーごえー。寝るところをごえーしようと思ったのに、なかなか旦那来ないから、ついでに包丁研ぎをやってたのよ。そうかな。はい。寝ていいよ。私にはお構いなく。よし、できた。さて、それじゃあ護衛するとしますか。これが放置プレイってやつね。カズサちゃん、何をしてるんでちか。あ、霧島さん、今ね、放置プレイ中。もう寝まちゅよ。所長、取ったのじゃないでちゅ。何時だと思っているでちゅか。それはこっちのセリフでちゅ。こんな真夜中に延々と目覚ましを鳴らし続けて、えらい迷惑でちゅ。なんでこんな時間に目覚ましなんてかけたでちゅか。思い出したでちゅか。Thank you.
師だろうと部下だろうと、他人に迷惑かけて反省もないような人間には制裁を与えるでちゅ。ね、もういいでちゅ。それじゃあもう霧島は寝まちゅから、これ以上あまりドタバタしないでくださいでちゅ。痛い。あ、高弘さん。あ、あれ、高弘さん、なんか早起きなんですね。まだ真っ暗ですよ。そうですよ、12時を過ぎてからすぐに。いた。あ、何か気に触られたのでしょうか。でも平手の連続攻撃したらダメですよ。ネジがこれ以上緩んでしまったら、さらに問題があるメイドになってしまいますよ。ですから、さらに問題があると、いただ。まず静かにしないと。さすでちゅよ。
大丈夫ですよ。ただのお色漏れですよ。多分雰囲気作りですよ。黒いお色より雰囲気出るじゃないですか。持ち場に戻りますから。はい、あの持ち場に、非常識？もしかしてメンチツリニアを高弘さんが怒っていらっしゃるのはタンスで待機していたからなのですか？あの高弘さん、はい。